お願いしますね。
全開だ。 見せてやるぜ。 私が皆さんを守ります。 任せます。待ってました。氷漬けはどうだ？もたもたしていると氷漬けになっちまうよ。 Thank you.
ね、ですよ。後ろに下がりますね。元気いっぱい。回復は大事、全開だ。痛い。
夢ですよ。攻撃も防御もやる気も運も全部さらえ。やってやるよ。やってあげる。お任せあれ。私、現世でうまくやっていけるかな。私だって不安になる時もあるんだよ。今までが今までだから、ちゃんとやれるのかわからないしな。難しいセリフを言うなって。でもまあ、もしもの時は先生を頼らせてもらうよ。ここから先どこまでやっていけるのか
人生をかけた大勝負は長く楽しめそうだ。
先生か。模試の結果が出たぜ。先生の山が当たっただけだろ。本番ならともかく、ただの模試で喜んでいられないって。多分な。そのこの前も泣いて喜んでくれたし、いちいち大げさだから見せたくないんだよ。まだ合格が決まったわけじゃないんだから。独学だと限界があったんだよ。父さんにはお金の心配をさせたくないし、先生に頼むしかないだろ。おかげで成績も上がった。もう私の世話なんてしなくていいのに、こんなことまでしてくれて感謝してるよ。だから真顔で恥ずかしいことを言うなって。私が教わりたいんだからいいんだよ。先生こそただ教えるだけでいいのか。何か要求したっていいんだぞ。なんだったら前に言ったようなことをしたって。別にからかってなんて。もういいよ。もしも合格したときは約束を守ってもらうから。先生が何でも言うことを聞いてくれるんだろう。今からその時が楽しみだ。私頑張るな。みんなの期待に応えて、いつか母さんみたいな人になる。今の私すごく幸せだよ。